はい、今日のお昼です。ファイブガイズに来ました。このシェイクめっちゃ好き。ここはポテトも美味しいんで、すごいおすすめです。はい、今日の夜ご飯です。これはオーツミルクラテにしました。あ、アーモンドミルクになった。あ、そう、オーツミルクが売り切れで、そう、なんか言っとった、アーモンドミルクしかないみたいな感じ言ってて、これを今日はもうほんまになんか食欲がなくて、すごいなんか疲れとって、眠たくて、てかお昼にハンバーガーとポテトとシェイク飲んで、ちょっと全然お腹空いてないんで、今日の夜ご飯はこれにします。はい、最終日の朝です。6時ぐらいかな。めっちゃ空綺麗。では行ってきます。はい、今日のお昼兼夜ご飯です。今日はさっき試合お昼に終わって12時ぐらいで、でスーソンってとこでやってて、明日フェニックスからちょっと日本に帰るんで、フェニックスのホテル取ってて移動してって感じで、でその途中でちょっとスムージーめっちゃでかいやつ飲んだんですけど、それをお昼にしようと思ったけど、めっちゃお腹空いて、韓国料理をテイクアウトして食べかけなんですけど、キムチチャーハンと、もう食べちゃってんけど、あそこに冷麺を食べたんですよね、もうどんだけ食べんねん。やっと食欲が、いや、てか朝もあんま本当に食べてなかったんで、ちょっとお腹空いて調子乗って頼みましたが、もうお腹いっぱいでこの状態です。多分今日の、今夕方なんで、また寝る前とか私結構お腹空いちゃう人なんで、寝る前に食べます。ではまたね。はい、皆さんお疲れ様です。ツーソンから試合終わってフェニックスに移動してホテルに着きました。今回は4日間の大会やったんですけど、4日間やから絶対予選通過して回りたいと思っとって、まあ無事予選も全然通過できて、でトータル8アンダーで29位でフィニッシュして、まあ、目標はトップ10に入ることと2桁アンダーで回ることやったから、まあなんか達成できひんかったけど、4日間連続アンダーで回れて、自分もこれぐらいできるんやみたいな、ちょっとだけなんて自信になりました。はい。で、そうですね、今回はなんかすごい練習ラウンドも8ホールしかできひんくて、ハプニングもあったけど、こう自分らしいゴルフができて、まだまだ足りひんとこもあるけど、なんか自分らしいゴルフができて、すごいなんか良かったなって思いました。で、そうですね、もったいないボギーとかすごい悔やまれるけど、まあこれが正直思ったのはね、2日目終わった時にね、トップが14アンダーで、私4アンダーやったんですよね、2日目終わった時は。で、10で空いてるんですよ。だからこの差を埋めやな、LPGA では戦っていかれへんなって思ったんで、その差は何なんみたいな部分を追求して、これから秋までまだ3試合しか私やってなくて、あの初戦はちょっと出れなかったんで、私の都合で、で20試合なんで、あと16試合もあるから、その中でトップで戦っていけるように、こう自分の技術をなんか上げていけれたらいいなみたいな感じで思ってます。で、そうですね、明日日本に帰国します。します。で、2試合ステップアップツアーに出場して、またこっちの試合に帰ってきます。2週間オープンウィークなんで、そう、日本に帰って試合してきます。めっちゃ忙しい。で、なんかそのみんな多分エプソンツアーとか全然わかんない、日本の人には馴染みないと思うんで、私も日本の人やねんけど、ちょっとだけなんかどういう試合なんかとかこう説明しますね。まずエプソンツアーは、LPGA の下部ツアーで、
日本でいうステップアップツアーです。結構お金の質問とかがインスタグラムの方で結構来たりするんで、それも加えて説明します。まず、エプソンツアーは1試合出るのに480ドルかかって、大体日本やと5万円以上ですよね、今円高やから。じゃあ大体日本の LPGA はどれぐらいなんて言ったら、ステップアップでね、5000円か6000円か7000円ぐらいだと思うんですよ。私全然日本におるときお金のこと考えてなくて、ていうかそういう性格なんです、昔から。あんまりお金に貪欲じゃないんですよね。ってことで、あんまり詳しくないけど、6000か7000か8000、だんだん上がっていってるね。ってぐらいです。はい。でも、そのエプソンツアーの480ドルの中には、ラウンドフィーも含まれてます。それだからゴルフ場で払うお金じゃない。それでパーンって払っちゃう感じなんで、だいたい日本でも、ラウンド代を払うんで、ステップアップツアーは。だいたいね、7000か8000ぐらいですかね。日本で、ステップのプレー代。で、4日間か5日間ぐらい。やから、だいたい一緒ぐらい。だいたい一緒ぐらいです。トータルしたら。ちょっとアメリカの方が高いかな。って感じで、そっから、みんなご存知の通り、アメリカは物価がすごい高い国です。日本と比べて。てか、日本の給料が上がってなさすぎて、もうここ何十年も。てか、日本が成長してなさすぎて、っていう感じです。いきなりなんやねんって感じだけど、っていうのを、身に染みます。で、日本やったら大体ホテルって、私が泊まるホテルは、ビジネスホテルで一人の部屋で、5000円から8000円ぐらいですね、大体。って感じなんですけど、アメリカの、ホテルは、大体1泊1万5000円ぐらいからです。安くて。ってことで、日本やったら、1試合行くのに大体、私はね、1人やから、10万の経費があれば、1試合行けるんですよ。沖縄とか北海道は無理やけど、大体日本国内。なんですけど、アメリカはだいたい1試合出るのに30万以上いる。今回の、収支っていうの、わからんけど、こうお金の計算をしました、私は。いつもあんませえへんねんけど。本当に、お金のこと考えていかないと、私アメリカに来れなくなっちゃうんで、ってことで、真剣に今考えてます。まず、参加費が480ドルで、私は3試合出場して、あとマンデーにも1試合出て、それが200ドルだったんで、まあ、だいたい1500ドル。まあ、大まかね。大まか、はい、まずそれだけで1500ドルです。で、10日間ホテルに泊まりました、今回は。で、それだけで、それも1500ドルやな。10日間ホテルに泊まっただけで1500ドルです。で、1500ドルっていうのはだいたい15万で、まあ、そっから円安なんで計算してください。で、今回ね、トゥーロやけど、まあ、レンタカーは、3週間借りて3000ドルです。30万ね。あとは、30万と30万。そうですね。だいたい今回は、それだけで6000ドル。を使ってます。飛行機は入れてないです。で、あとはね、あとガス代と、あとご飯もすっごい高いんで、アメリカで。それだけで多分1000ドルは使ってます。ってことで、それだけで7000ドル今回飛びました。まあ、日本円にしたら今回普通に100万使ってます、余裕で。で、今回の私の賞金が1試合目予選落ちをしたために1打でゼロで、2試合目は53か5か7ぐらいで、750ドルぐらいしかなくて、賞金が。なんで、で、今回の賞金、今週の賞金は1800ドルやったんで、まあちょっと四捨五入して、
2500ドルで7000ドルやから4500ドルの赤字あーマジでやばい。え、こんなん言ったらあんま良くないけど、4日間で8アンダーで回って1800ドルですよ。こんなん言ったらあかんけど、日本のステップやったらもっともらえたはずです。コースは違うけど、そうコースが違うから比べられへんけど、なんていう、それだけアメリカはタフっていうか、もう大変、もうほんまに厳しい世界やと思う、ここは。って感じで、明日日本に帰国します。で、PCR とかどうやって受けてんのみたいな、日本帰るのに PCR 必要なんでね。って感じで聞かれたりするんですけど、基本的にはネットで調べて、英語でこうババってやって、近くのとこ調べて、これ PCR 検査あるなとかやって、ネット予約して、ドライブスルーが多いかな。で、行ったら行けます。適当すぎか。いや、結構行けます。なんかたまに日本の人に代行とかお金払って頼んでる人とか聞いたりするけど、すごいもったいないから、自分でやってます、私は。で、ホテルとか、レンタカーとかは自分で取ってるのみたいな感じの質問も来たりしたんですけど、自分でやってます自分でやるのが一番楽です。自分が把握できるからね。で、英語力どれぐらいあんのみたいな質問も来てたんですけど、ご飯は頼めるし、チェックインもできる、レンタカーとかも全然借りれる。ちょっと言ってることは10分の1か2ぐらい分かるって感じです。いやほんま全然分かんないですよ。10分の1か2ぐらい分かるって感じでもね、来た時は、前ね、3年前来た時はもうイエスかノーかセンキューしか分からんかったから、今は1割か2割ぐらい分かるかなって感じなんで、なんとかなる。なんとかなってます。し、結構間違えまくるけど、私喋りまくるんで、アウトプットしようと思って、いっぱい喋ってます。やばいやつ。って感じですかね。とりあえず、明日、日本に帰って、試合2週間出て、またこっちに戻ってきます。それでは、また。はい、おはようございます。帰国日の朝です。最近コーヒー飲んでなかったんやけど、私コーヒー大好きでホテルに着いてたんで、久しぶりに飲んで今から用意します。じゃあね。はい、今ウーバーを待ってるんですけど、全然こんかい。ウーバーで空港に向かいます。はい、朝ごはんはこのレモネードと、サラダとマフィンを買いました。今から食べます。はい、今インターナショナルターミナルに来て、もうすぐ出国なんですけど、カフェラテとブルーベリースコーンを買いました。超楽しみで、なんかこの日本行きの搭乗券がさっきもらえんくて、一回出たんですよね。それでもう一回もらいに行って、その JAL のカウンター行ったら、受付がアジア人の人やって、日本人やんと思って日本語で喋りかけたら、全然違くて、で英語でちょっと言わなあかんくて、そのもう一回くれみたいな感じよねって感じやったけど、なんか普通に行けましたって感じで、いただきます。はい、今から帰ります。ね、私は寝るためにいつもこの PM の風邪薬を睡眠薬があるんです。ポイントでグレードアップしてビジネスで、じゃあね。